はい、こんにちは。飛行チャンネルです。今回は火を起こしてお湯を沸かし、そしてそのお湯でコーヒーを入れて飲みたいと思います。焚き火自体がもう子供の頃にやったぐらいで、もうほとんど初めてなので、たくさんね至らない点があると思いますが、その辺はねもうイコーらしいというか、そんな感じなので温かく見守っていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。